ゲストの方が来てくださってます。はい。チェリーブロッサム役の緑川光さんです。よろしくお願いしまおす。願いします。よろしくお願いします。チェリーブロッサム役の緑川光です。グリーンリバーライトって呼んでくださっても問題ないです。フレッシュだ。よろしくお願いします。僕らは言えないです。頑張るぞ。ちょっとあれ高校の時に戻ってます確かにね、チェリーそういうシーンありましたけど。緑川さんに戻ってますね、おっさんだから頑張んないよね。いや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 急に声テのンションが変わりすぎですよ、そんなちょっと。 180度かよろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いやー